どうも、ピケです。今日は、筆箱紹介パート3の方をやっていきたいと思います。その筆箱は、テレフォニクスのロールペンケースですね。これで紹介していきたいと思います。まあこんな感じでいろいろ出してきました。要は少し少なめにしてみましたね。いろいろないものはありそうですね。これとかね。キッコーペン入れときましょうか。追加します。キッコーペン。で、入れていきましょう。はい、まず1本目。ストラップね。はい。S20。0.5 ですね。まあ S20 はやっぱり数学、前も言いましたが、数学などに使っています。で、S20 はやっぱり木なんで、みんなにちょっと注目を浴びますね。2本目。ケリーの限定色、ゴールドイエロー。これは、普通のケリーの色はこんな感じなんですけど、限定色のケリーのゴールドイエローという色ですね。かっこいいですね。金ピカです。はい。これはよく使ってますね。書きやすい。とても書きやすいフォントなんですよ、これ。はい。2本目。シャープペンはカブカスペシャル 0.5 ミリ。これは前も言った通り、漢字などを書くときに使っていますね。カベコはとてもいい会社だと思いますね。特にカベコスペシャルが。はい。4本目。レグノ 0.5 ミリ。で、レグノもやっぱり木なんで、まあみんなに注目をさっきも言った通りありますし、これは一般式なんで漢字など書類を書くときに使ってますね。まあ気持ちをちょっと変えたいときにとか。はい、赤ペン。ペンテルドラディオ 0.5 ミリ。これは丸付けペンに使っています。で、インクがなくなったので 0.5 にしました。多色ペンは2本入れています。まずメインがこちらのヘイベチカオーインワン。こちらは伊藤屋のブランドですね。もう一つがシャーボエット。CB8 だった気がします。で、ピンポイント消しがクリックエーサー GoPro。これは結構消しやすいやつですね。1本です。1本っておかしいです。はい。はい、次に緑の定規ですね。黒の定規です。黒の定規は取っ手があって切りやすいんですね。UFO パーフェクトペンシル。これはとっても使いやすい1本ですね。本当に結構使ってもこんな短くなってきてますね。いいですよ。最後に蛍光ペンはプロパス2。プロパス2ですかね。プロパスウィンドウもいいんですけど、やっぱり僕はプロパス2です。こんな感じですね。筆箱紹介。パート3ということで結構やりましたね。じゃあまた次回の動画も見てください。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。ピケでした。